ってるやん。映ります。5時間の SD カードを2枚持ってきました。戻られへんとこまで来とんな。これ絶対暑いで。まだここだけ風が全く来ない。もう暑いやろ、すごい。ギリギリセーフやな。ベタベタ派手な。ペットボトルが転がっとったな。熱い。テパハンやねんな。はい。しんどそうやな。そこまできつくないんで。もうなんか色やばいっすよ。なんか。まだまだいくで。結構。Believe yourself and keep on running.
神戸から9人です。かっこいいでしょ。どうぞ乗ってください。7波。3気筒。